とことんやり込む、どうも、なおちんです。本日も、妖怪学園 YYY 学園生活やっていきます。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はですね、高レベルのメダルを入手する方法っていうのをやります。ちょっとね、メダルのレベルに違和感を感じてる人が、いると思うんですよ。俺も最初、結構ね、違和感感じてて、まあ、その違和感っていうのが、まあ、例えて言うと、ここですね。ごく天を貫くと、このクエストですけども、だいたい敵のレベルが550から600の間ぐらいの、すごい敵が出てきます。でも、自分のレベルが、まあ、例えば400ぐらいね。400ぐらいでいくと、入手できるメダルのレベル、400ね、20、30、それぐらいだと思います。うん。550から600の敵を倒したにもかかわらず、400前半ぐらいのメダルが出ますよね。うん。で、これがですね、解消法がありまして、それが、このインターネット通信、ローカル通信ですね。この通信を使って、これを選んでください。うん。まあ、ローカル通信でいきます。まあ、マルチでもいいですよ。マルチでやるっていうのも手ですけども、まあ、どうしてもソロでやりたい時とかあるじゃないですか。うん。ソロでやりたい時とかは、これをやってください。マルチですると、高レベルのメダルを入手することができます。はい。まあ、とにかく、極クエスト。うん、自分のレベルよりも上の、クエストをやるときには、ローカルかインターネットで募集をかけてから行くようにしてください。まあ、ローカルだったらば、まあ、入ってくる人はいないと思いますので、このまんま、長押しをして出発すればいいですよね。うん。では、どれぐらいメダルの差ができるのか、それをお見せします。まずはね、マルチとかローカルでせずに、ソロで、行った場合どれぐらいかお見せします。ではまず普通に募集などせずにソロで来た場合ですね。掲示板でそのままソロを選んだ時に、来た場合こんな感じですね。敵のレベルはまあ560ぐらいか、560から600の間でかなり強いですよね。うん、これマルチにしたって別に敵の強さは変わりはないです。変わりなし。うん、マルチだから強くなるっていうことはないので、そこはまあ安心してやってください。まあ、こういう感じで進んでいきまして、とりあえずボスまで行ってみますね。ではボス戦だけやりましょうか。ボス戦やります。はい、ボスのレベルもまあ結構高めの感じですね。でも、もうだいぶ慣れたんで、危ね、戦っていきますね。よし。これあれだもんね。範囲攻撃が結構急に来るので、それに対応できれば、全然勝てますよね。うん。範囲のスタン攻撃が。あれがかなり厄介なので、あれだけは注意ですね。あとは、HP が低いやつから順番に倒していくということですね。プーが一番、最後に残ると思います。あれが、ちょっとね、HP 高めですもんね。いくぞ！必殺技をやってる間は攻撃してもほぼほぼ意味ないので、やる意味はないですね。はい、ハスキアン倒した。おっと。はい、残りプーだけ。ですね。プーだけ結構硬いもんな。うん。そう、大した攻撃はしてこないんで、まあ一番最後に残してても全くいいでしょう。よし、あと、終わりか。うん、はい、結構メダルやらなんやら、おお、エイジの結晶も出てる、いい感じですね。
では出たメダルのレベルなど見てみましょう。では見てみます。メダルですね、入手順で見ればわかると思うんですけども、まあ567か、出てるのは。うん、567ですね、基本的には。でボスメダルはこれぐらいなんですけども、567のやつが出てます。まあちょっとね、俺のレベルがだいぶ上げてしまったので分かりにくいかもしれませんけども、これをマルチで募集してからソロで行ってみます。ではマルチで来た時のボスですね。あ、若干レベルが高いのか、うん、若干高いみたいですけども、まあ誤差みたいなもんでしょう。うん、ほんと誤差なんでしょうね。毎回毎回多分レベルは変わりそうな気はする。うん、じゃないと全員600にしとってもいいぐらいだからね。よしよし。まあでもね、これ最初の頃俺なんだ2回ぐらい負けたことあったんですよね。まあ、下手に突っ込んでいって、こうレベルがねまだ400台だった時なんで、防御力が若干足りてなかったんでしょうね。うん、おそらく今となっては別に全然大丈夫なんですけど。ああ、まあ戦い方もちょっとわからなかったところがあるのかな。うん、ゴリゴリに突っ込んでいってたのかもしれない。突っ込みすぎるとね、ちょっとよっしゃダメージもらいすぎちゃうので、そこはちょっと注意なんですよね、こいつら。はい、サスキアン、こいつを倒したら残りは2で終わり。おっと、英知の結晶今日えらい出るな。あれ結構レアなんですけどね、結構レアなんだけど今日はいっぱい出てくれるみたい。ああ、はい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 、もう少し必殺技を打ち込んでいけば倒せるでしょう。もうちょっとか、もういい。おお、オッケー、イエーイ。でもどうだ、なんかね、俺マルチでこう見てる感じでブルームーン使う人が多くない？ブルームーンめちゃくちゃ多い気がする。アースウォーカーが一番人気なのかなと思いきや、意外とブルームーンが、うん、多い気がする。まあ、強いもんね、マルチで、うん、こうまとめて倒せるのでいい感じにポイントが入ってね、 MVP も取りやすいですしね。はい、まあ、とりあえず倒しました。どれぐらいのレベルなのか見てみましょう。それでは戻ってきました。出たメダルを見てみましょう。ほんとね、ちょっとすいません、レベルを上げすぎてて分かりにくいかもしれないですけども、若干は分かると思います。入手順ですね、結構バラバラで出てきます。さっき倒したのは全部567で固定だったんですけども、まあこれがソロで行った時ですね。でパーティーでやるとここでですね、542とか600、ね、600なんてもう最大レベルですね。599、558、まあまあ若干のブレはあるんですけども、高いレベルのやつが出ます。うん、まあ実際のところね、レベル400台でくれば普通にここ入手できるのが567ではなくて400いくつです。でマルチでくるとこういう感じですよ、600とか570いくつとか、これぐらいのやつが入手することができます。はい、途中で出たウェルダンとかですね、遊びましょうとか、590台が出てまして、前のやつがこれですね、567固定のやつです。うん、まあとにかくソロでやるときですら募集で、ローカル募集して、行くようにしてください。そうしないとね、メダルのレベルが上がりきれないので、うん、全然お得になりません。必ずね、ローカル、もしくはマルチでやるようにしてください。うん、これでね、高レベルをゲットして、レベルがね、
300台、400台のキャラクターの時でも500とか600のメダルを装備することができるので、だいぶ強くなります。はい、やってみてください。ではですね、また出していきますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。